こんにちは、皆さん、あばりです。今回はですね、僕が日本語で話したいと思います。なんで生意気なお前. Jadi bahasa Jepang saya itu selama di Indonesia udah satu tahun ini nggak pernah saya pakai ya. Kalau misal saya lupa, sayang kan, karena bahasa itu adalah ilmu ya, dan ilmu itu adalah aset. Dan aset itu kalau nggak dipelihara itu kan sayang ya, gitu kan. 僕の日本語があまり使わなくて、特に僕の仕事で全然日本語使わない、つまらない、めっちゃつまらない。あんまり使わなかったらどんどん忘れになる。残念だな。だから今回日本語で話しているその理由です。今回はですね、これが特別なビデオなんで皆さん、あばいあばりの登録者が今までもこれ18,000だよ。18,000は結構多いだと思います。なんか僕にとってこの18,000人で結構多いんだよ。なんか人がたくさん登録したけど、なんでビューアーが上がってないな。おかしいな、おかしい。でも皆さんありがとうな。いつも僕のビデオを見続けてる。ありがとう。で、ビデオアップのことはすみません。なんか本当に最近もっと忙しくなってる仕事が。けどありがとうな。じゃあこれだけで以上で。じゃあまたな。ありがとう。